ちょうどこんな雨の降る放課後だったそうよ。その女性の先生が階段の踊り場から転落して亡くなったのはみんな知ってるよね。私たちの学校、如月学園が建てられる前、この場所にもともと立っていた天神小学校、不幸な事故だったわ。当時の校長先生は学校のことをまるで我が子のように大事に思っていたみたいなんだけど、その事件をきっかけに廃校が決定しちゃったの。それ以来、心を病んでしまった校長先生は、学校が閉鎖された当日に、校舎の屋上から身を投げて、自殺しちゃったんだって。天神小跡地に立っているの。しかもね、階段で転落死した先生の方はまだ自分が亡くなったことに気がついていないらしくって、こんな雨の日の放課後には真っ暗な校舎の中を今でも歩いてるんだって。そう、もうすぐよ。7時を過ぎたあたり。その先生が現れるとき、校舎は必ず停電で真っ暗になるの。コンコンってノックの後に、スッと扉が開くと、真っ白の顔が覗いてね。まだ残ってるの？って！サトシ、もう大きな声出さないでよ。だってさ、やだ、何これ。手が込んでるな、篠崎。私じゃない、ここにいたじゃん。本当に停電だよ。音楽室の方か。
嘘でしょ。ちょっとサトシ、何しがみついてるのよ。あとそこ胸。すまん、見えなくて。だからこんな時間まで残って階段なんて嫌だったんだ。おいサトシ、開けてきてくれ。は？女子みんなブルってるぞ、かわいそうだろう。お前が行けよ。俺はかわいそうだと思わない。お前な。まだ残っているの？早く帰りなさい。びっくりした。ゆい先生、篠崎さん。へい、大成功。やられた。先生、タイミングバッチリ。伊達にこの学校の OG じゃないからね。この七不思議については私も詳しいんだよ。サトシ、持田くん、しげ兄よりもリアクション派かも。俺もさすがにその引き出しはないな。いつも持田くんが一番反応してくれるから。怖がらせがいがあって、たまらん。ホラーマニアの委員長なんて聞いたことないよ。ごめんね持田くん、でもちょっとキュンとしちゃった。あ、それより可愛いお客さんが来てるわよ。え？ほら、そんなところにいないで、こっちにいらっしゃい。失礼します。ゆか、どうしたんだお前。持田くんが傘を忘れているからってわざわざ届けに来てくれたみたいよ。そうなんだ、すまないな、ゆか。その子、中等部の子？はじめまして、お兄ちゃんがいつもお世話になってます。サトシにこんな可愛い妹がいるとは知らなかったわ。あれ、そうだっけ？聞いてないわよ。お兄ちゃんのことが大好きなんだよな。はい。おお。岸沼とは面識あるんだね。
ナオミ、ライバル出現だね。ん？何言ってるのかな。この口、この口。はいはい、みんなもう7時回ってるわよ。帰る準備しなさい。おしるこ屋の片付けは？まだ帰りたくない。このまま明日も文化祭やれそうだよな。篠崎さん、あたしが来る前に片付け終わらせておくって約束だったでしょ。もう遅いから明日早く来てやりなさい。はーい。それじゃあ鈴本さんも名残惜しいけど。向こうに行っても元気でね。はい。スズメちゃんいなくなると寂しいな。鈴本さんならすぐ友達できるよ、絶対。引っ越しって言ってもそう遠くないしさ、冬休みにはみんなで遊びに行くからさ。そうだよ、すぐまた会えるもの。私たちずっと友達だよ。みんな、あのお姉さん転校しちゃうの？ああ、今日の文化祭が最後の登校日だったんだ。みんなありがとう。私、みんなと会えて本当に良かった。みんなのことずっと忘れない。元気でやるんだよ。私はいつまでも見守ってるからね。聖子、聖子。そーっと、そーっと、草葉の陰から。それ死んでるし。真由、ほら、笑顔だ。みんなで撮って。俺も。
俺も。ゆかも。とっても素敵な人たちだね。だろ？あはは、ちょうだいちょうだい。森重、携帯に送って。ああ、今みんなに転送する。先生、あのね、帰る前に一つお願いがあるの。ん？お別れの前にこれやっていい？幸せの幸子さん。あ、何それ、また変な紙人形。うん、これね、ネットに載ってたおまじないなんだけど、これをやるとね、その場にいたみんながずっと離れずにいつまでも友達でいられるんだって。あ、おまじない？うん、おまじない。わー、やりたい。鈴本さん、おまじないとか占いとか好きだものね。仕方ないか。見ない？はーい。ウィース。森重くんもいい？あ、はい。準備完了。じゃあみんなでこの紙の幸子さん人形を囲んで、幸子さんお願いしますって心の中で、7、8、9回唱えてね。間違ってもいいから、絶対言い直しちゃダメだよ。唱える回数が人数より多かったり少なかったりすると失敗しちゃうらしいからね。なあ、篠崎。ん？失敗するとどうなるんだ？なんかこの人形気味悪いんだけど。失敗なんて許さないから、気合い入れてよね。わかった。それじゃあ、行くよ。みんなも心の中で唱えてね。幸子さんお願いします。9回だよ。せーの。唱えた。うん。ああ、やべ、早く進めてくれねえと心の中でもう一回言っちまいそうだ。うん、じゃあみんな手を伸ばして、この幸子さん人形のどこでもいいから掴んで。
掴んだよ。これでいい？はい。じゃあ爪を使ってしっかり掴んだら、みんなで引っ張ってちぎっちゃって。せーの。はい。うわあ！はい、お疲れ様。みんな、その紙の切れ端を、学生証入れとか定期入れとかに挟んでずっと持っててね。ほう、なんか意味あんのか？それを持ってる限り、ずーっとみんな友達でつながっていられるんだって。そういうおまじないらしいよ。へえ、いいねこれ。超素敵だね。なくさないようにしなきゃ。篠崎さん、ありがとう。うん、ね、きっとまた会おうね、みんなで。うん。さ、じゃあみんな帰る準備だよ。はーい。あっ、地震。うわっ。なんだ、でかいぞ。おい、お兄ちゃん。ユカ、捕まってろ。みんな落ち着いて、机で頭を守りなさい。早く。何？嘘でしょ？マジかよ、おい！な、落ちる！動くけど捻挫してる。あれ、ここはどこ？家じゃない。嘘。暗くてよく見えない。
これ、学校？何これ？ここ、どこよ？暗いけど、外に廊下があるみたい。でよく見えないし、どうなってるのよ。ここやっぱり学校なのかな。それにしてはなんか妙に机が小さい気がするんだよね。小学校みたい。小学校って、まさか。どうしたの？壁にプリントが。天神省連絡通信って。天神小学校。私の学校、如月学園が建つ前に取り壊された廃校じゃない。いやあ、何なの。私たちどこにいるの。みんなは、先生はどこに行ったの。落ち着いて、聖子。生まれて初めてだったから、頭の中がふわふわして
今自分たちの置かれている状況を整理して考えることができない。悪い夢かと期待してもちっとも目の前の景色は消えてくれない。ただ静寂が苦しい。ダメだわ、ダメ、黙ってると。ねえ、何が何だかわからないけど、とにかく学校の外に出てみない？外に？このままずっと震えていても何も解決しないと思うの。でも窓も開かないんだよ。硬いとかじゃなくてガチって空間に固定されてる感じ。外になんて出られるのかな。ええ、だけど玄関とか非常口とかあればそこから外に出られるかもしれないじゃない。そうだね、じっとしてたらおかしくなっちゃいそうだし。よし、とにかくこの部屋を出ましょう。私たちだけじゃなく、ひょっとしたら。みんなもいるかもしれないし。みんなと一緒ならなんとかなるかもしんないね。ねえ。確証も何もない話。私もパニクってただけかもしれない。でもじっとしてると私も悲鳴を上げそうで、必死に強がってみせた。
け。待って、また地震。出ましょう。どうしたの？何？さっきと廊下の形が変わってる。今の地震で床が崩れたりしたんだよ。そうかな。どうしたの？ああ、緊張して忘れてたけど、さっき転んだ時、捻挫したみたい。大丈夫？なんとか歩けるよ、平気。無理しないでね、肩貸してあげる。ほら。うん、ありがとう。橋に？なるかな？相当ボロボロだけど。やっぱり小学校の校舎なんだね。うん。ユウたち、お腹空かせてるかな。そっか。セイコンチ、今お父さん帰り遅いんだっけ？うん。なんせほら、うち兄弟多いから家計がね。父さん頑張ってる間、私が主婦やんないとね。ユウくんたち、まだちっちゃいもんね。
聖子偉い。女子高生にしてお母さんだ。なんかそれ微妙。早く帰ってあげないと。てか、ナオミもだよね。お母さん一人で待ってる。絶対帰ろうね、ナオミ。なんとかなるよ。え？別の出口探してみよっか。そうだね。ナオミ、あれ骨じゃない？人の？なんで人が死んでんの？あ、待って。確かめてみるわ。本当に人の骨かどうか。やっぱり骨だよ、人の。聖子！君たち。君たちは新しい犠牲者か。人様！
あなたは？君たちと同じように無理やりここに監禁されたものだ。監禁って外には出られないってこと？そうさ、この学校は君たちのいた世界とは切り離されて存在している。どうしてそんなところに私たち？彼らが何人も何人もこの空間へ送り込んでいるらしい。何の罪もない生きた人間を次々とね。ここは恐ろしい力を持つ怨霊が作り出した呪われた異次元空間。いくつもの空間が重なり合う。閉じられた多重閉鎖空間さ。君たちも我々も運悪く手にかかった多重閉鎖空間？そうだ。君たち二人の他にもここに連れてこられた者が何人かいるみたいだね。まさか本当にみんなもここに？無事なのかしら？心配。みんなもこの学校のどこかにいるの？何人かは私にはわからないが、君たちと同時に連れてこられた人間が数名この学校に確かにいる。やった！ナオミ、みんなも一緒だよ！持田君もきっといるよ！よかったね、ナオミ。だが、会えない。この学校内に確かにいるが、存在している次元が違う。再び仲間と会いたければ、同じ次元に存在する方法を見つけなければならない。そうすれば、脱出はできなくとも、せめて一緒に死ぬことくらいはできるかもしれないな。そんな、どうやったら帰れるの？怨霊って何者なの？どうしてこんなことを？わからない。彼らの目的も、ここから抜け出す方法も。だが、頑張れるかもな。君たちは一緒の次元に存在できただけ、まだ幸運だ。頭が二つあれば、発想も広がる。なんとか脱出方法を見つけ出すんだ。私たちのように。
セイコも見たんだよね。話もした。わけわからないけど、ただ校舎を出れば家に帰れるなんて簡単な状況じゃないのは確かなのかも。大丈夫だよ、明るく行こうよ。ね、ここで死ぬと永遠に死んだ瞬間の痛みが続く。成仏への道は完全に閉ざされているからね。どうして俺はあんな死に方を。ズキッとしたの。なんか嫌な予感がする。この部屋、大丈夫だよ、きっと鍵のかかってた部屋だよ。絶対重大な秘密が隠されてるよ、こういう部屋。
また人の亡骸だわ。やっぱ出ましょう。この部屋、なんか変だよ。うん。でも気になるな。新聞ってあれ？ひどい事件。そういえば何か昔そんなことがあったって聞いたことがある。私たちまだ生まれてなかった時代の話だからよく知らないけどね。ないよ。どうしよう。っていうかさ、
れ？ない、ないよ！何？あゆみちゃんからもらった紙人形の切れ端。ああ、おまじないの？私のは学生証入れに入ってるけど。うそ、あの時ポケットに入れたせいかな。すぐちゃんとしまわないからだよ。しょんぼり。壁に思いっきり向こうから叩きつけられて潰れた死体っぽ。うわ、生臭い。ごめん、大丈夫？大丈夫、離れましょう。犠牲者たちが残したメッセージを校舎内の針金にも思念を込めて大変なメッセージを受け入れている
き光ってたのはこの辺だっけ。オッケー。あっ、ちょっと取れた。やったよナオミ。ほんと、よかった。ほら、これだよ。協力成功ってやつ？嬉しいね。今の。はあ。
本当に聞こえたのか、幻聴なのか、わからなくなってきたよ。ねえナオミ、ん？お尻の薬持ってない？塗るやつ。え？あんたまた？うん最近なんかお尻の調子悪くてさ。普通の軟膏ならあるよ。ほれ。サンキュー。じゃあちょっと塗った食ってくる。恥じらいなよ。聖子？ん？あ、いや、いるならいいの。お待たせ。薬ありがとう、ナオミ。はい。あれ、あそこ開いたの？ん？さっき、あそこの扉、開かなかったような気がするんだけど。そうだっけ？なんとなくあの個室に入ったんだけど。まあいいや。ねえ、聖子、それより。今外で、ゆかちゃんの声が聞こえたの。多分下の階。本当？行ってみようか。落ちなくて。足の捻挫きつそうだね。とりあえず休めるとこで休みなよ。そうだね。ほら、私に肩乗っけて。ありがとう、聖子。気にしない気にしない。ティッシュで。絶対これ人の内臓だよ。超
棒みたいなの踏んだらブチュってうんこみたいなの出たもの。嫌なこと言わないでよ、本当に吐いちゃうじゃない。ごめん。あれ？意外と埃っぽくないね、べ。本当だ。よかったね、ナオミ。とりあえず休みなよ。うん。じゃあ、ちょっと横になるね。なんでそんな隅っこに？隅っこの方が落ち着くんだ、私。わかる。私もそうだよ。なんか足首固定できるものないかな。ちょっと休んでて、ナオミ。うん。すまないね。感謝には及ばねえよ、ナオミさん。うん。よしよし。板切れと包帯ゲットしたよ。はい、じっとしててね。ありがとう、助かる。おし、完璧。どう？あ、すごい楽。セイコ、ありがとう。どういたしまして。私も前足首やった時あるんだ。あと冷やすものでもあればいいんだけどね。助かったよ。って寝てるし。いいけど。お許しもゲット。うっぷぷぷぷ。相変わらず変な子だね。ねえねえ、ナオミ。ん？持田くんに会ったら何したい？は？
だってさ、ほら、極限状態に置かれた二人って恋に落ちやすいって言うじゃん。もう覚悟決めて告っちゃいなよ。きっとナオミのことも可愛さ3割増しで見えるって、持田くん。あんたといるとなんか普通にいつもの学校で喋ってるみたいだよ。ありがとう、考えとく。早く会えるといいね。うん。でも一方で、彼までこんなひどい目に遭ってなければよかったのにって。ここにいなければよかったのにって心配してるんだよね、ナオミ。これって母性みたいなもの？深いわ。軽い口調でよく見てるよね、この子。叶わないや。さっきから結構辛く当たってるな、私。後で謝らなきゃ。ごくりって何？すまねえ、ナオミさんの尻見てると生唾が。意味わかんない。お兄さん。またユカちゃんの声。聞こえたね、ちょっと見てくるよ。ナオミはもう少し休んでて、すぐ戻るから。心配だから私も行くよ。大丈夫だよ、ちょっと待ってて。でもせっかくだし、もう少し休んでなよ。うん、わかったわ。あ、本当に楽になった。先生、みんな、サトシ。会いたいよ。なんでこんなことに。
うして鍵まで閉めてるの？嘘、鍵かかってないのに開かない。子供の声。夏休みには皆さんで遠足に出かけましょうね。誰？何？なんか…
嘘か。夏休みには皆さんで遠足に出かけましょうね。誰？何？なんか頭。ボールペンで書き殴る音だわ。さっちゃん、迎えに来てくれたの？ゆかちゃん、いた？ううん。やっぱりここには、この学校には、私たち二人しか、生きてる人いないみたい。静かすぎるもの。ナオミは？もうベッドで休んでなくて平気なの？休んでたら急にね、真っ黒な幽霊みたいのが出てきたの。マジ？大丈夫だった？なんとか。あの部屋、もう近寄らない方がいいわ。そう。よ、じゃあそろそろ行こっか。立てる？
ええ。でも、行くってどこに？もう、だいたい回ったじゃん、校舎。みんな、死んでたじゃん。あ、やばい。もう、無理だよ、きっと。疲れた。また、子供みたいになってる。ナオミ、元気出して。なんとかなるよ。ありえないじゃん、死ぬなんて、私たち。明日は朝一でカットの予約入れてるし。午後からほら、一緒に自転車直しに行くの。ついてきてくれるんでしょ？帰れたらね。聖子に当たっても仕方ないじゃん。止めなきゃ、心。ナオミ疲れちゃった？らしくないよ、なんか。もっと上げていこうよ。そしたら怖くないって。ねえ、何がそう楽しいの？なんか、ずっと笑ってる。そうかな。このまま、本当に出られなかったら、どうするの？真剣に考えてる？なんとかなるよじゃなくてさ！恐ろしい目にあって、心が、とうとう折れてしまった。聖子を元気づけようと思ってた私が、気づいたら、傷つけてた。辛くて、悲しくて、子供が我慢しきれずに泣き出してしまう感覚。席を切ったようにひどい言葉を叩きつける私の心の解放感は、それと似ていた気がする。家族だってきっといつまでも心配してずっと探したりして、すごい迷惑かけるし。それは違うよ。何が？迷惑っていうのは絶対、いなくなった人が大事だから。苦労でも何でもしてあげたいから、したいからするんだよ。私のバカ。聖子のお母さん、数年前に失踪しているのを知ってたくせに。残された人って、そう考えるものじゃないかな。あんたのところは、どうか知らないけど。普通は、そんなおめでたい考え方、できないよ。ナオミ…ごめん、手分けしない？別々に手がかり探した方が効率いいかもしれないし。
こんな…そんな言い方ってある？謝んなきゃ。私だって帰りたいよ、お父さんやユウたちに。心配かけたくないよ。私が悪いんだから謝んなきゃ。それなのにナオミにそんな言い方されたら。聖子、ごめん。私、私こそごめん。ナオミがそうしたいのなら、私行くね。何やってんのよ、私。こうしてこの異空間に拉致された者の中でもまだ幸運だったはずの同じ次元に存在することができた私たち二人は簡単に喧嘩別れをしてしまった。この些細な私の意地っ張りが大きな後悔を招くことになるのは、その後すぐのことだった。うわー、ナオミー、バカ。地震のせい。やだ、ナオミ。かもしれないんだ。やっぱり悪い夢じゃなく本当に。だったら何かある前に私の気持ち言っとくべきかな。内田君に勝てるわけないし。初めてだな、ナオミと。あんな風にぶつかり合ったの。
一人になるとだんだんさっきの恐怖がよみがえって、何かに頭を支配されたように理性を失った私は聖子を探して校舎の中を走り回った。何度も何度も名前を呼びながら、気がつくと私は校舎の3階にいた。人の気配。Thank you.
片付いた。体育委員も楽じゃないね。あさっての合同体育の準備は絶対男子の委員にやらせようね。うん、まったく岸沼め、箸よりも重いものを持ったことのないこのナオミさんにあんな重いものを運ばせるなんて。ああ、ナオミってさ、綺麗な形してるよね。え、何が？お尻の形。あんたの方が小さくて可愛いじゃん。私のはアヒルみたいでダメだよ。何言ってるの。ナオミのは安産型って言って、将来楽にたくさん子供産めるかもって形なんだよ。あ、それちょっと嬉しい。ナオミってほんとほぼさん気質だよね。子供大好きだもんね。うん、将来子供4人は欲しいかな。将来ある人はいいね。うん、島さんの声。それも悲鳴。どうしよう、うちの子たちに何かあったら。篠崎さん、大丈夫よ。今外で声が。この症状、過換気症候群だわ。どこかに紙袋でもあるといいんだけど、ここにはなさそうだし。とにかく気持ちを落ち着かせて安静にさせないと。何かの音が声みたいに聞こえたのかも。きっと建物のきしみだと思うけど、気になるから一応行ってみてくるわね。二人はここでじっとしててね。先生、待って！篠崎さん。大丈夫だよ、ゆい先生。俺が篠崎見てるから。てか、俺見てくるわ。先生、待ってて。ダメよ、他が安全ってわかるまで。君たちはここにいなさい。じゃあ、頼むよ。大丈夫だって、ほら。怖い。足がこんなに今起こっているのか。頭が混乱して思考がまとまらない。心臓を氷漬けにされているような、めまいと吐き気が止まらない。だけど大事なあの子たちに何かあったら。お腹の底から力が湧いてくる。強い大人を演じることができる。教師ってすごい。
何か。ゆい先生、さっきのやっぱ姫、なんか見つけたの？ええ、綺麗な石が床に落ちていたわ。ルビー、いや、アメジストかな。石沼くん、石に詳しいの？いや、別に篠崎がそういうの詳しいよ。そう、じゃあこれ篠崎さんに。でも後で渡しといてくれる？元気が出るかもしれないし。わかった。いや先生、一人でどうしたの？教室で三人で震えてるのはやめたのかい？生徒の悲鳴が聞こえたから様子を見に行くんです。そう、でもこの旧校舎はいくつもの次元が重なって存在する多重閉鎖空間だ。同じ校舎にいたとしても存在する次元が違えば、その者同士が出会うことはない。もっとも死んで死体や霊魂にでもなれば、奴らのように次元間を行き来できる手段があるのかもしれないが、だからその生徒が悲鳴を上げた場所に行ったって、会えなければあんたにできることなんて何もないよ。声が。確かに、あんたの生徒らしき子たちもさっきこの学校に連れてこられたようだけど、ここでは時間も次元もバラバラだってさっき教えたろ。悲鳴が聞こえたって、それは今発せられた声なのか、別の次元で何時間も前にある数時間先の悲鳴なのかもわからないんだ。影響し合ってはいるが、必ずしも並列に動いてはいないんだよ、この多重次元は。だからってじっとしてなんていられません。どいて。地震！なっ！教師なんて世の中で一番信用できない生き物だ。お前らは自分の保身しか頭にない。生徒の心配より責任を取らされる自分のことが心配なだけだ。
んな奴しかいないんだ。教師なんて連中は騙されないぞ。騙される？生徒間の虐待を知っても面倒だからと近寄らず、学校の体裁や偏差値のためなら問題児として処理した生徒は簡単に退学にして切り捨てる。叱るんじゃなく怒る。生徒のためになんて考える奇特な奴は一人もいやしない。どうせあんたの生徒たちだってそのうち餓死するか悲観して自殺するか、僕のようなここで死んだ霊魂になぶり殺されるしか。死ぬ時だってあんたのことなんて思い出しもしないだろうね。何か言ってみなよ、遺言を。あんたの生徒たちを殺す時伝えてあげるから。まだ心配したふり。嘘つき、知ってるかい、ここで死ぬと死ぬ瞬間の激痛が永遠に続く。潰されて死ぬ、想像を絶する痛みと苦しみだろうね。それがずっと永遠に続くんだぞ。自分も助けてと言えよ。正直に。正直なら助けてやるよ。あの子たちはひどい目に遭わせないで。強情だな大人は。そのまま潰れて死んだら引き返るみたいな格好だね。生き延びて大好きよ。どうしたんだよ。嫌な予感がするの。先生を探しに行く。入れ違いになったらどうすんだよ。行くの？分かったよ。でも見つからなかったらすぐ戻ってくるからな。そうだ、書き置きするか。篠崎、お前何か持ってる？しかない。紙とか持ってねえもんな。あ、じゃあ教卓にでも書くか。ゆい先生、これでいいな。ぶしつけの書き置き。
お前がわがまま言うからだろうがよ。だって先生が。いや、わかったから泣くなって。廊下が抜けてるぞ。先生、どこにいるの？心配。どうしたんだよ。いいこと思いついたの。あのね、委員長篠崎さんの怖いろうそくといえば、二の宮で知らない人はいないでしょ。十クラス全部で有名だよ、怪談委員長って。だからこの校舎のあちこちにこうやってろうそくを置いておけば、持田くんたちが見つけてくれたら目印になるかも。私や宍戸先生、岸沼くんもこの校舎の中に一緒にいるってこと。そうだな。
それお前の存在証明にしかならねえけど、ま、いいか。行こうぜ。もういやー大丈夫かよ、篠崎。少し篠崎も心が休まるだろうに。何やってるの、早く行こう。お、分かってるよ。なんだ早く。おう。教室の形してねえな。おい、篠崎？頭が…マジか。おい、本当にダメ。でも奥に何かあるぞ。